ご視聴ありがとうございます。解説担当のずんだもんなのだ。四国メタンよ。今回は水に関連する没入感向上モッド特集なのだ。かなりニッチだけど、あなたのマイクラライフを彩ってくれるわ。それでは早速始めるのだ。Title: 砂浜や海に白波を追加するクライアントサイドモッドよ。モッドローダーはファブリック。前提モッドはミッドナイトリブ。パブリック API が必要よ。主な機能や特徴。波の追加。水辺に波を追加するわ。特に砂浜や海岸では大きな波が現れ、島の周囲にも発生し、水辺の没入感が増すわ。波がブロックにぶつかる表現も凝っているのだ。満月の夜には波が光る演出もあるわ。以前紹介したコースタルウェーブズと同系統の演出追加系モッドなのだ。ちなみにコースタルウェーブズはフォージとネオフォージ向けよ。タイダルの方が演出が派手だけど波の音がなくて、その反対にコースタルウェーブズは波の音があるのだ。ローダーが違うから選択の余地はないけど、タイダルはアンビエントサウンズも同時に入れておけば保管できるわ。ちなみにバックで流した映像では両モッドともファウルプレイとアンビエントサウンズを有効にしてあるのだ。鳥さんとさざ波、いいわね。汚れた心が癒されるのだ。複数のモッドを合わせることにより、より没入感の高い豊かな表現が可能になるわ。現時点では1.21.1の未対応だから、その点が残念なのだ。リリースされたばかりだから、それは仕方がないわ。バックポート対応することを祈って待つといいわ。Motions Puddles. 雨や雷雨時に水たまりができるサーバーサイドモッドよ。モッドローダーはファブリック。前提モッドはミッドナイトリブ。パブリック API が必要よ。主な機能や特徴。水たまりの発生。雨天時に水たまりが出現するわ。それと空の瓶を持って右クリックすることで水入り瓶を作ることができるわ。それだけなのだ。それだけなのよ。設定で水たまりの発生率や蒸発確率を設定できるのだ。水入り瓶を作れたところで大したメリットはないけど、雰囲気作りには役立つわね。水たまり発生時に見える煙はビジュアルとサウンドエフェクトモッド、エフェクティブの効果なのだ。そしてシェーダーを有効にすると地面に馴染んでて違和感が少なくなったのだ。シェーダー有効だとエフェクティブの水煙が見えなくなったわね。水たまりに乗ると水しぶきや音がするのもなかなか良いのだ。憂鬱な雨がちょっと楽しくなるわね。そしてコンプリメンタリーシェーダーの水たまり機能を有効にすると、ミスマッチってほどではないけど、それなりね。 The Flash Flood. 雨や雷雨時に洪水が発生するクライアントとサーバー両方に必要なモッドよ。モッドローダーはファブリック、フォージ、ネオフォージ。前提モッドはアーキテクチュアリー API。パブリックにはファブリック API が必要よ。主な機能や特徴。洪水の発生。雨が降り出すと水源ブロックがプレイヤーの周囲に出現し始め、エリア全体が少しずつ水没していくわ。一瞬で浸水するわけではないけど、気がつくと辺り一面に広がっているわ。でも晴れたら水は引いていくから安心するのだ。効かないこともあるから注意しなさい。設定可能な範囲。洪水が広がる半径をカスタマイズできるわ。狭い範囲の小雨にも大規模な豪雨にも対応可能なのだ。洪水発生率の調整。水が出現する確率を設定可能よ。出現率を最大にするととんでもないことになるのだ。それと晴れても水が引かないようにもできるのだ。小粒なモッドながら設定変更できるのがありがたいわね。没入感向上というよりかはサバイバル環境の難易度を上げるモッドなのだ。さっきの水たまりモッドと同じでエフェクティブを導入していると水煙が上がるわ。こっちもシェーダーありでは水煙は出なかったのだ。シェーダーによっては出るかもしれないけど、コンプリメンタリーやフォトン、ブリスなんかは出なかったわ。Pretty Beaches. 水辺で砂を掘るときに水流が発生するのを抑止するサーバーサイドモッドよ。モッドローダーはファブリック、フォージ、ネオフォージ。前提モッドはバーム。パブリックにはファブリック API が必要よ。主な機能や特徴。水の挙動の改善。水際の砂を掘った時の水の挙動を調整し、不自然な流れる水の見た目を防ぐわ。砂を水の隣で壊すと即座に水源ブロックが生成されるのだ。
掘った場所に自然に水が流れ込むため穴が水で満たされるわ。流水に押し流されたり不自然な掘削跡が残らなくなるからありがたいのだ。砂浜での砂集めの際にお役立ちね。けれど砂しか対応していないから土や砂利を水辺で採取しても普段通りの流水になるのだ。几帳面な人や美観を保ちながら資源採集したい人におすすめなモッドね。Clear water. 水中の霧を軽減するクライアントサイドモッドよ。モッドローダーはファブリック、フォージ、ネオフォージ。前提モッドはリソースフルコンフィグ。主な機能や特徴。透明度の高い水中。バニラ状態より水中が見通しやすくなるわ。完全に晴れないところが良いバランスなのだ。やりすぎると水中感がなくなるわ。ちなみに泡エフェクトはサローエフェクツの効果なのだ。もちろん溶岩や粉雪内の見通しも良くなるわ。設定を変更することにより霧を全て取り払うこともさらに濃くすることも可能なのだ。多くのシェーダーの機能で水中の霧の設定はできるんだけど、バニラ状態でさっと変更できるのはいいわね。Rainy glass. ガラスに雨だれを追加するクライアントとサーバー両方に必要なモッドよ。モッドローダーはファブリック。前提モッドはファブリック API が必要よ。主な機能や特徴。雨だれの表現。モッドの専用ガラスにリアルまたはピクセルスタイルの雨粒エフェクトを追加するわ。バニラ状態ではモッド付属のリソースパックを適用することで雨天時にピクセル調の雨だれが発生するわ。リアル調にするにはシェーダーパック、グリスシェーダーズ V2.0.4 を有効にするのだ。もちろんこのバージョン情報は更新されていくと思うので導入時にはモッド公式ページをしっかり確認するのだ。コンプリメンタリーシェーダーで試してみたけどちょっとぼんやりな感じになったわ。グリス以外を使用している人はリソースパック適用してピクセル調の雨だれにするのだ。でもこれ外の雨天状態がキャンセルされているのよね。左が通常のガラス板を通した外の風景なのだ。外の雨も表現されるようになるといいわね。Particle rain. 天候を美しいパーティクルエフェクトに置き換えるクライアントサイドモッドよ。モッドローダーはファブリック。前提モッドはファブリック API、Yet Another Config Lib が必要よ。主な機能や特徴。雨パーティクル。風に吹かれるような斜めの降り方になるわ。そして嵐の時は風がより強くなるわ。雷雨状態になるとさらに斜めに降るのだ。雪パーティクル。ゆっくり回転しながら落ちてくる表現になるわ。ちなみに寒冷バイオームで見られるプレイヤーの吐息は Subtle effect. なのだ。砂嵐。砂漠や乾燥バイオームで砂や枯れ草が風に舞うわ。モッド追加のバイオームにも対応しているわ。もちろん雷雨時にはもっと激しくなるのだ。雨も雪もそうだけど設定でさらに激しくすることもできるわ。バイオームごとの色合い。雨やミスパーティクルの色はそのバイオームのミスの色合いに馴染んだ色になるわ。細かい改善だけど馴染んでて良いのだ。水面の波紋。雨が水面に当たると波紋が発生するわ。使用中のリソースパックの解像度に応じて変化するらしいわ。雨だれ。雨が硬いブロックの壁に当たると筋状の雨跡ができるわ。ガラスを連結しているとより楽しめるのだ。地面の霧。湿ったバイオームで海抜近くに薄い霧が発生するわ。設定を変更することでより濃くすることも薄くすることもできるのだ。ノーム。実験的機能。ラグが出やすくデフォルトでは無効になっているわ。 GPU ファンの泣いているのだ。重力設定や粒サイズの設定のせいか霧雨のようね。水たまり。雨天時に水たまりができるわ。シェーダーにも対応していてリソースパックによる配置変更も可能よ。残念ながらこの機能は V3.3.0 以降にしか対応していないわ。バックポートされるまでは 1.20.4 以降なのだ。推奨シェーダーパック。コンプリメンタリーシェーダービシンキングボクセルス。美しく安定した視覚体験ができるわ。このモッドは別の特集でも紹介したけど新しい機能が追加されたからこの水関連特集に組み込んだのだ。新機能の水たまりは今回紹介した水たまり専用モッドと被る機能だけどマイクラバージョンや自分の好みで選択するといいわ。それでは締めなのだ。この動画が良かった、
今後も続きが見たいと思ってくれたそこの素敵なあなた、チャンネル登録と高評価してくれると今後の動画作成の励みになるので嬉しいのだ。それからこの動画で紹介したモッドについてブログで日本語仮ソースパックの配布を行うかもしれないので、概要欄のリンクからダウンロードしに来なさい。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。なのだ。